はい、ということで今日は来たのが普段使ってるカメラとレンズの紹介をしていきたいと思います。まずですね、こちらですね、こちらは 16mm から35mm の広角ズームレンズ。これは広角なので、まあ背景を広く取り入れたい時だったりとか、まあどうしても狭い環境ですね、引きがない時だったりとか、まあライブハウスとかクラブなんかそうですね。あとはまあこう寄ってぐーっと撮りたい時だったり、広角で歪むので、その歪みをうまく利用したい時なんかは、この 16mm から 35mm のレンズを使います。こんな感じ。沖縄で撮った写真なんですけど、この沖縄の写真、郡島って場所で撮ったんですけど、橋がすごく綺麗にわーっと、ね、広がってて、二人がわーっと、ね、映ってるんですけど、もうこれ現場見た時に、あ、これもうこの海とこの橋と、まあ、空と、まあいい感じに映したいなと思ったんで、もう迷わずこれ使いました。16mm も奥行き感もすごく出るので広角だと。ちなみにこの二人のポージングもこの広角の歪みをうまく利用して、まあ、躍動感が出るようにこのポージングにしました。意外と考えて撮ってます。何にも考えてないわけじゃないからね。はい。これが16mm。次は、この、ちょっとちっちゃいレンズ、28mm の単焦点レンズ。これも、まあ、この 16mm から 35mm の間に、まあもう入ってる画角ではあるんですけど、まあ単焦点なんで、まあ明るいレンズっていうのと軽いので、まあ持ち回りしやすいっていうところで、16だと、ちょっと歪みすぎるなと。35mm だとちょっと画角狭い。まあその中間で、なおかつ歪みの少ない画角っていうので、28mm のレンズを使ってました。28mm はブライダルで結構使ってたんですけど、例えばね、こういう、ここで見分かるかな？これドレスの写真、これ撮ったのがブライズルームなんですけど、このブライズルームめちゃくちゃ狭いんですね。なので、まあ普通だったら1635でもいいんですけど、でもちょっとドレスあんま歪ませたくないなってのもあったんで、この 28mm 使いました。次は 50mm。 これはスタンダードで割とオーソドックスなレンズなんですけど、これが一番使うこと多いかな。ブライダルだとロケーション撮影が多いんで、僕背景結構広く取り入れたいんですね。結構まあ 100mm とか35mm もそうかいるんですけど、僕背景活かしたいので 50mm をセレクトしてます。これが使うことが多いかな。まああとは引いても寄っても撮れるしっていうところで、これすごく重宝してます。一番自分のスタイルに合ってるかな。 50mm だとまあこういう写真が結構、これお気に入りの写真なんですけど、これ 50mm で撮ってます。はい、こんな感じ。 50mm。 次は 85mm。 まあこの中で言うとちょっと望遠に入るのかな。はい。これもまあオーソドックスなレンズですね。ポートレート撮るときなんかは 85mm がいいなって言われてるんですけど、もうまさにそんな通りで、まあ 85mm で、まあポートレートだったりとか、まあアップですね、撮るときなんかはこのレンズを使うことが多いです。さっきの 50mm と一緒なんですけど、もっと長いレンズあるんですよ。まあこっちももっと長いレンズなんですけど、やっぱり背景をちょっとでも取り入れたい。うん。人物も綺麗に映したいっていうので、85mm 使うこと多いですね。あと結構、なんだろうな、85、エモい写真撮れるんですよね。表情抜くときなんか、結構これでぐーっと寄って、表情抜いたりします。はい。85mm。明らかにでかい。70から200mm のズームレンズ。これは、そうそう使う場面ないというか、結構使う場所が限られるんですけど、スタジオ、ロケーションが多いかな。あと、ブライダルの現場ではあんまり使わないですね。ブライダルの現場、結構狭い環境が多いので、であればこの辺りで行っちゃった方がいいっていうのはありますね。ロケーションですごく重宝します。ロケーションのファミリーフォトとか、あとはスタジオ撮影ですね。うん。で、これは使えるかな。スタジオ撮影だと僕結構基本三脚据えて撮ってるんで、スナップの時みたいに足でね、寄ったり引いたりできないっていうのもあるんで、ズーム
ていうのと、あとはこの中のレンズの中でこれ一番解像感が高いので、スタジオの時ならこれですね。あとはロケーションフォト、すごく広い環境でファミリーフォトこれで撮るとめちゃくちゃいい写真撮れます。ちなみにこんな感じ。めちゃくちゃ綺麗でしょ、やばいよ。このレンズで撮ってます。はい、で次カメラなんですけど、カメラはメインで今使ってるのはこの 5D Mark III、 サブで今この動画撮ってる 5D の Mark II 使ってます。この Mark III を使ってる主な理由としては、まあ、やっぱりダブルスロットですね。ちょっとメモリーカードが2枚入るんですね。で僕、まあ、当たり前なんですけど、お客様からお金いただいて写真撮ってるんで、データを破損だったり取れ漏れって絶対やっちゃいけないと思ってる。それはもう一番やっちゃいけないことだと思ってるんで、まあ、それを未然に防ぐためにこのメモリーカード2枚入るダブルスロットカメラを選んでます。もう一つこの 5D の Mark III 選んでる理由としては、機能性じゃなくて操作性ですね。操作性がめちゃくちゃいいです。で僕たちカメラマンがこう撮影してる時に、コントロールできるのってシャッタースピードだったり絞り、ホワイトバランス、ISO感度、まあ、ストロボついてればストロボの光量だったりとか、結構その一瞬一瞬撮りながらもいろんなことここでコントロールしてるんですね。でその時に操作性がしにくい、あれあのボタンどこだっけって、ここを押してからここを押さないとダメとか、そういうのじゃなくてバッバッパッパッパッって一発でいけるやつじゃないと、なんかこうやってる間にあ終わったみたいな風になっちゃうので、なるべくそれを少しでも防ぐためにっていうのはありますね。操作性が結構重視してます。一番馴染んでるっていうのはあります。今まで 5D 系でずっと来たんで、 5D から Mark II から Mark III で来てるんで、はい、ずっとこれ使ってるっていうのはありますね。まあ今いろいろ紹介した機材は北野さんのおすすめなんですかとか、いいカメラ教えてくださいとか言われるんですけど、それは人それぞれです。それまでなんだけど、でなんかどういうことかっていうと、多分一番大事なのって自分がどんな写真を撮りたいのか、どういうシーンで撮るのか、シーンや状況に合った機材を選んでいくっていうのが一番ベストな選択だと思います。なんか画質がいいとか、なんかこのレンズネットの評価めっちゃ良かったとよりもそっち重視した方が絶対いいです。だから僕は、まあ、操作性がいいっていうのでこれ選んだとか、まあ今いろいろ話しましたけど、別に何でもいいんですよ。そのネットで見たとか、あ本で見たとかじゃなくて、自分が撮りたいのはこれだからこのレンズ選びますっていうのが一番いい機材の選び方です。人の機材見てないですよ。僕はね、他のカメラマンさんわかんないですけど、いやそのカメラないっしょとかっていうことはないです。そのスペックに対してはね、逆にそのシーンに応じたセレクトできてない時の方が思っちゃうかもしれない。いや今のシーンだったら絶対こっちのレンズでしょとか、あ俺だったらこっち使うかなとかは思うけど、なんかその持ってるものその一つ一つのスペックに対してっていうのはないです。なんで自分で考えて、自分が何を撮りたいのか、どう撮りたいのか、どういうシーンなのかっていうのを考えて機材選びをしていくといいと思います。そんな感じです。はい、今日以上で僕のカメラとレンズの紹介でした。ありがとうございました。